元素1分解説第76回はイリジウムです。イリジウムは原子番号77番の元素で、常温常圧では銀白色で固体の金属です。イリジウムは地殻にはほとんど含まれておらず、約6500万年前に形成された KPG 境界層という地層は他の地層よりイリジウムの濃度が高いことが知られています。イリジウムやイリジウムの合金は耐摩耗性や耐食性が高いため、添加プラグなどに使われます。90% の白金と 10% のイリジウムからなる合金は、キログラム元気やメートル元気に使われました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。